本男子组合 Kiss My Foot 2 遮天卫代言商品拍摄广告，几位成员在镜头下都非常专业。不过想不到一关机之后，玉森裕太顽皮的一面就表露无遗了。はい、せーの、めちゃかゆい、むちゃ腫れた、助けてよねーす。ありがとう。これで活かしていただければと思います。むちゃ腫れた。いきます。はい、ありがとうございます。いや、嘘嘘嘘。いやいや、ないです。せーの。っていうことになります。はい。全然。どのくらいのパワーでいきましょうかね。あばらの2本ぐらいなら大丈夫。这次广告以史上最好为主题，那不知道组合出道九年又遇到什么事令他们觉得是史上最好呢？キスマイ史上最高はですね、コウアさんが僕たちキスマイフット2を長年起用してくれてることですかね。ありがたいです。ありがたい。やっぱり国民的番組紅白に出演させていただいたことかなと思います。やはりそのやっぱ2005年のデビューが決まった。あのチャブートでね、知らされてライブの MC 中だったんですけど、なんかあの時のその喜びとか感動とか、こうファンの皆様のこう涙とかっていうのは本当に昨日のことのように鮮明に覚えてるので、うん、あの去年の海外でのパフォーマンスライブみたいなのをやらせてもらったのが印象深かったですね。ジャニーさんがユウたち今日からキスマイフット2だよって言った、あの青山での楽屋。作为偶像可以在粉丝面前演出当然是最大心愿了，所以千鹤也说在东京巨蛋举行演唱会是令他最难忘的。僕が思うキスマイフット2史上最高はあの初めての東京ドームのライブですね。おお、うん、なるほど、なるほど。そう、あの景色はもう忘れられないなと。で、あのメンバーの顔を見た時の笑顔が史上最高の笑顔でした。めっちゃ声ちっちゃくない？なんかちょっとあのすみません。声やられちゃった？ちょっとレコーディング期間の史上最小のボリュームです。このメンバーに出会った瞬間から今日までずっと最高だなと。お、いいね。だからきっとこれから先もずっと最高なのかなと思ってますね。いいじゃない。うん。嬉しいね。今日より明日が最高、明日より明後日が最高、ずっと最高。って感じですかね。はい。